今回再現するのは神奈川県相模原市にある津久井城です。津久井城は甲州鎌倉道沿いにあり、甲斐から相模への出入り口を抑える重要な拠点となっていました。その歴史は古く、築城は鎌倉時代と言われています。以来、戦国時代末期まで関東の主要な城として機能しました。現在は人工ダム湖である津久井湖の南岸に位置し、県立津久井湖城山公園として整備されています。津久井城は中規模の山城ですが、相模川、櫛川、尻久保川に囲われ、飛行も180メートルと勾配もきつく、天然の要害となっています。三浦氏の一族である津久井氏が築城し、戦国時代以降は北条氏の勢力下にありました。その後、1590年、豊臣秀吉の小田原征伐の際に徳川家康の勢力に攻撃され、落城し廃城となりました。山城の麓には城下町に相当する根小屋が広がっています。通常は麓の根小屋で居住し、戦いの際には山城部分に移動する縄張り形態を根小屋式山城と呼び、津久井城はその典型として有名です。山城部分は東西2つの峰が尾根状に連なる構造となっています。西側の峰は城の本丸で本城廓と太鼓廓で構成されています。東側の峰は飯綱廓と呼ばれ、その尾根伝いに高内場と呼ばれる小さな峰があります。山城の南側にある根小屋は住民の居住区を含めかなりの広さがありますが、城兵が居住した本来の根小屋は山麓付近にあったと思われます。お屋敷と呼ばれる廓は城主の内藤氏が居住していたと言われており、根小屋の中心部分になっていました。山城の北側にも根小屋が広がっており、北根小屋と呼ばれています。南側よりも小さめですが、不動平と呼ばれる廓などがありました。山城の北側斜面は急勾配で、いくつかの尾根沿いには複数の腰廓があり、防御度を高めています。各廓の間には複数の堀切があり、尾根沿いの攻撃に備えていました。伝承によると、津久井城を築城したのは津久井義胤、系図の上では為行と言われています。津久井氏は鎌倉時代の有力士族である三浦氏の分家です。三浦氏は平安時代末期より源氏の関東における大きな後ろ盾となり、特に義澄は鎌倉幕府初期の13人の合議制、いわゆる鎌倉殿の13人の一人として権勢を振るいました。義澄の叔父にあたる義行から三浦氏の分家として津久井氏を称するようになりました。義行の子が津久井城を築城した義胤、もしくは為行になります。三浦氏の拠点は現在の三浦半島一帯で、津久井氏は南端の津久井浜周辺を領有していました。津久井義胤が津久井城を築城したという記録は城にある津久井古城記の碑に書かれています。しかし当時津久井氏が領有していた三浦半島南端と相模の津久井周辺はかなり離れており、義胤が津久井城を築城したことについてはあくまで伝承と考えられています。実際に記録に残された津久井城の歴史を見てみましょう。1478年、長尾景春の乱にて景春が津久井で上杉勢と戦い勝利しました。
1510年、北条と上杉との戦いで北条方の景晴が津久井山にこもったと言われています。1525年、妙法時期に武田が津久井城を攻めたという記述があります。これが津久井城が明記された一番古い記録と言われています。1569年、日本最大の山岳戦三桝峠の戦いがあり、武田と北条が衝突。津久井衆は城にこもり打って出ず、戦後氏輝から叱責を受けました。三桝峠には滝山城から氏輝、八形城から氏国、玉縄城から綱重らが集結し、武田勢を待ち伏せしました。信玄は三桝峠近くに到着すると、小田原からの氏康本隊が到着する前に決戦すべく素早く布陣。10月7日、両軍が戦闘を開始。当初、兵数で勝る北条勢が押していましたが、迂回した山形正景の突撃により、北条勢は次第に崩れていきました。三桝峠の戦いで、津久井衆が城から出なかったのは、武田の牽制だけでなく、津久井の地理的要因がありました。相模の国は、東部、中部、西部に加え、三浦半島の三浦部と北部の山岳地域である津久井部に分けられます。津久井部は甲斐と相模の国境で、古くは奥散歩と呼ばれていました。国境の紛争地域として津久井城だけでなく布施俣城や小松城など多くの城や砦があり、57の氏族がいたと言われています。戦国時代には北条氏に属していたものの、甲斐の武田とも通じており、三桝峠の戦いも傍観に近い状況だったと思われます。こうした背景から津久井の地域は反敵地などとも呼ばれました。1590年、豊臣秀吉の小田原征伐の際、平岩親吉、本田忠勝らに攻められ、1日で落城しました。同じく攻撃を受けた八王子城、落城の2日後だったと言われています。名古屋地区にある城山公園のパークセンターが現在の城の入り口になっています。城郭部分である山頂にはお屋敷の脇から山に入り、南の斜面を直通するルートが最短です。今回はこのルートを紹介します。城山公園の入り口は名古屋地区の西端にあり、山頂に向かうルートは名古屋を横切るように進みます。パークセンターは城山公園の事務所とガイダンスを兼ねた施設です。中にある津久井城のジオラマ模型は全体のイメージを捉えるのに最適で、今回の再現でとても参考にさせてもらいました。パークセンターがある廓とお屋敷の廓の間には深く切り込んだ沢があり、現在は白坂橋が架けられています。当時は西側からの攻撃を防ぐ堀の代わりになっていたと思われます。白坂橋のたもとから左に折れたところが山の入り口になります。ここから登っていきます。
お屋敷の廓を回り込むように登っていきます。思いのほか細くて急勾配です。登りきったところがお屋敷跡です。お屋敷跡はかなり開けた広場となっていて、内藤市の大きな屋敷が構えられていたイメージが湧きます。お屋敷跡の少し上からが本格的な山道になります。途中、男坂と女坂に分かれる場所がありますが、男坂を直通します。男坂はかなり勾配がきつく、息切れしながらなんとか登っていきます。20分ほど登ると山の尾根が見えてきます。尾根の近くになるにつれ勾配がかなりきつくなり、特に最後の部分は崖を這うように登ります。尾根沿いに西側の峰にある本庄廓と太鼓廓に向かってみます。堀切から尾根に上がり、平らな尾根筋を西側に進みます。目の前に見えてきたのが太鼓廓です。廓を右側に巻くように登っていきます。道を左に曲がり、家老屋敷の跡に向かってみます。細い道は狭く、枯葉で滑りそうなくらいですが、先ほど登ってきた部分を見下ろすことができ、尾根沿いに迫る敵を攻撃するための縄張りだったのだと思います。家老屋敷の跡はやや開けた廓で、小屋が1軒であれば建てられそうな広さになっています。北側斜面を斜めに登り、太鼓廓に上がります。この道も太鼓廓の真下を横切って登るため、廓からの攻撃にさらされるのがよくわかります。太鼓廓は細長い形状をしており、横幅は5から10メートルほどしかありません。本庄廓の前には堀切があり、当時は引き橋が架けられていたと言われています。太鼓廓から本庄廓に向かいます。
現在は崩れてはいるものの、明らかに尾根を分断した跡が見て取れ、当時は大きく切れ込まれた堀切だったことが見て取れます。堀切を越え、南側斜面から本庄曲輪の区域に上がっていきます。ここは本庄曲輪の前段にあたる曲輪部分で、当時は土蔵があったと記されています。もう一段上に登ったところが米曲輪です。本庄曲輪の周りを囲う形で作られています。米曲輪を左に巻きながら本庄曲輪に上がっていきます。左手のくぼみ部分がかつての大手口になります。一段下に見える曲輪も米曲輪の一部です。ここが山頂で津久井城の本丸、本庄曲輪です。山頂にしてはかなり広く、特に南側には土塁がきれいに残っており、その上に津久井古城記の碑が建てられています。今度は東側の峰である飯綱曲輪と高内場に向かいます。飯綱曲輪までの尾根筋は長い上り坂になっており、曲輪前はかなりの急斜面になっています。かつては複数の腰曲輪で防御され、簡単には登ることができなかったと思います。石段を登りきったところが飯綱曲輪です。現在は飯綱神社が設置されています。飯綱曲輪の脇から野呂次第に下り、その南側にある見晴市へ向かいます。野呂次第から見晴市に向かう両側に土塁の跡があります。見晴市からは南側をかなり遠くまで見渡すことができ、津久井城の国境警備としての立地の良さが見て取れます。野呂次第から東側に曲輪を下り、高内場に向かいます。
飯綱廓の東斜面は崖のように急で、滑って落ちそうになるほどです。小さな廓の先に津久井城の水場である宝ヶ池があり、現在も水を蓄えています。宝ヶ池を越え、さらに東に向かうと再度崖のような場所に出ます。この付近は上り下りを補助するための鎖が用意されている鎖場となっています。崖の下となる部分は飯綱廓への攻撃を防ぐための堀切となっていました。この堀切もかなりきれいに残されています。最後の峰となる高内場に向かいます。堀切を越えていくと平坦な尾根筋が続いており、高内場近くはやや勾配がきつくなります。ここが津久井城の東端、高内場です。先ほどの見晴らし以上に眺望が利く場所となっており、武蔵、相模が一望できる絶景となっています。津久井城の紹介いかがだったでしょうか。かつての形もよく残されており、登山としても楽しむことができる素晴らしい城址公園となっています。ぜひ一度足を運んでみてください。